井さんが、そうそう、ホラービデオやそういうものは関係ないと言ったのは、うん、もちろんストレス作ったのは今言った意味で関係あるでしょうよ。しかしながらね、遺伝の問題ね、それから家庭の問題ね、それから学校の問題、そして今言った今の情報社会なり技術社会の環境ね、こうしたものの例えば4つな4つがですよ、どういう順序になっているかね、どういうふうな関係になっているかはもちろん調べないといけませんけどね、何かそのうちのね、そうした問題をですね、外す理由分かってるんで、それはね、結局のところね、それを認めてしまうとですね、演説じゃなくて、はい、じゃあ反応しますよ、反応いたします。ちょっと待って、一つだけ認めてしまうとね、本当はあれなんですよ、つまりマスコミでも何でもいいんです、知識人、戦後の知識人はね、表現の自由ってものが金貨玉状だったわけですよ。したがってね、今この影響を認めてしまうとね、今のその表現世界に対してある種のチェックを施さないといけないという議論が高まる。そうするとね、何十年間もね、金貨玉状として振りかざしてきたですね、表現の自由という、私はイデオロギーに過ぎんと思うけども、そういうものの根本が動揺するもんだから、今必死になってね、そんな影響は証明されていないとかですよ、というふうにね、多分彼も含めて言ってるんじゃないかっていうのは僕の、はい、宮さん、はい、反論ですけれどもね、うん、まず第一にですね、ストレスが重要なのではなくて、ストレスに耐える教育ないし環境が整備されていないことが重要だって言ってましたけども、それは僕に言ってることと同じですね。ストレスに耐える力、対ストレスないし自己決定能力でも構いませんね、要するに荒波を乗り越えて人生を渡っていける力を養成する教育になっておらず、単に思春期前期っていうふうに石部さんのおっしゃったような未成熟な人間に非常に高負荷なストレスをかける状況に存在するということを僕は問題にしているのであって、石部さんの議論と全く違いません。そこはあともう一つ、環境論はいけないっていうふうに、若干も追加しますけど、まあいや、ちょっと後で、まあ、いいんです。あと環境論がですね、いけないんだって話をしてましたけれども、ホラービデオを含んだですね、サブカルチャーないしそのメディアそのものが、こういう事件について影響がないんだってことはありえないんだっていう議論がまさに環境論なんです。過剰に一般化された環境論に過ぎない。それはですね、いろんな人間が背負っている責任を免責するだけの、要するに石見さんのようなですね、違いますよ、メディアでベラベラ、ね、環境論っていうんですよ、ピカチなことをメディアで喋ってる人間を免責するだけのものなんです。簡単に言えば、うるさいのこのバカタレが何を感情だけになってるんですか。私は今度の問題を考えるときに、ほぼ同時に起こった第一官銀の元頭取会長の宮崎邦次っていう人の自殺っていうことを並行して考えるんですよね。宮崎邦次っていう人がまさにですね、ストレスに耐えきれない自己決定能力のない大人ですよね。だからそれと裏表の関係で考えないとですね、これだけ切り離して神戸の中学生を考えることはできないんだと思うんですね。おっしゃる通りですね。でその宮崎邦次っていう人がやったこと、自分のやったことの罪の意識なんてほとんどないわけですよね。その宮崎邦次のやったことをどのぐらいにきちっと否定するかということなしに、私はその中学生の問題を考えられないんですよ、ね。おっしゃる通りだと思うんですよ。ちょっと、今度僕に発言させてよ。つまり順番だから。私はね、こうも自己決定って言葉はもちろんその通りなんだけど、安直に使っちゃいけないのはですね、どういうふうにして自己、しかも決定能力のある自己がね、形成されるかってことでありましてね、私は簡単に結論を言うと、ね、昔でしたらですよ、もちろんいろんな問題あったけどね、例えば家庭との関わりにおける自己とかね、あるいはコミュニティの関わりにおける自己とか、友人社会における自己とかですね、そういうふうないろんな社会関係の中でね、社会関係が重層的になってですよ、そういう関わりの中でね、自己というものが形成されるということ、もちろんあれです、宮崎が言うようにね、そうしたまあ、一言で言えば共同体的なものがですよ、どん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 ですね、よかれあしかれ崩壊していく中でね、そうした社会関係の中で自己を形成するというね、そういうふうな因果関係って力が弱まったことはその通りだけど、問題はですね、まあ一言で言えば共同体、家庭をはじめとして、まあ共同体もしくは準共同体的なものをですね、これがね、人間の自己にとっての制約であり、障害であり、抑圧であるというね、そういう方向でですね、様々なインテリたちが何十年間にわたって主張してきたわけですよ。一つ質問だが、西部さんはじゃあ宮崎邦次っていうその第一官銀の元頭取は自己決定能力が形成されていたと、いや全然そういうふうに思ってない。僕はその問題をね、一緒に論じるの反対だから、私はあなたの、いやだからその質問だ、いや質問してるわけ、自己決定能力が、いやちょっといいです、私が答えますけどね、うん、関係があると思うんですよ、うん、例えばですね、まあ彼のですね、榊原制度の声明で、透明な存在ってありますよね。でこれはですね、もちろん借り物の言葉でありますけれども、これがですね、例えば中学生たちの非常に大きな、まあ、感情移入を誘っているわけです。つまりこれは同調を強いられている存在、いてもいなくても、あるいは僕じゃなくても、僕であってもどうでもいいような存在というふうな、おそらく意味であろうというふうに解釈されているわけですね。透明な存在であることを強いられる子どもたちがいますが、教員も
同じようにですね、職員室でのいじめがあったりして同調圧力の中で透明な存在であることを強いられているわけです。で、このニュータウンに住んでいる住民たちもある意味で同じなんですね、まあ、昨今では例えば公園デビューなんてことが話題になっておりまして、例えばですね、公園でですね、まあ塾の学校の進学の話題をお母さんたちがしてますよ。そこで人生は勉強だけじゃないと私は思うわって言った途端に、奥さんはその近隣の付き合いからパージされるということが起こっているわけですね。これも過剰な同調圧力の中で、もう例えば主婦なら主婦たちも透明な存在であることを強いられているわけですね。で、これはね、まあ、会社だってある意味で同じであるわけですよ。で、それは会社の中でやはり同調圧力に負けて大人たちはある意味で透明な存在であることを強いられているわけですね。で、こういうふうにですね、まあ、横からのあるいは上からのですね、同調圧力の中でみんな透明な存在になっているわけです。で、透明な存在になっちょっと宮崎さんね、はい、それ今に対して質問したいけど、はい、透明な存在でいるってことはむしろ楽なんじゃないですか。楽な人もいますね。その自分がね、自己主張して自分のアイデンティティをきちんとその貫こうとするのは、これ難しい話ですよ。難しい話です。透明な方がずっと楽じゃないですか。そうです。だから僕はね、だからさ、僕はテレコラ研究でね、そういうことをテレコラ研究をしてますよね。で、その中で名前を変えた存在に人々はなりたがるっていうそういうテーゼを前々から出しています。ある条件が整うと確かに人間はですね、透明な存在になりたがるんです、うん、しかしそれはケースバイケースなんですね、うん、特に思春期における自己形成のプロセスでは、透明な存在であることにむしろ耐えられないのが普通であって、大人になってですね、こう いろんなさまざまな例えばしがらみを受けますね。いや、ちょっとさ、いい、あなたね、透明な存在って話をね、うん、その言葉をね、どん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 ね、滑走させるの反対だって。つまり私が言いたいのはね、透明な存在、確かにそれは分かるけどもね、実はですよ、透明の存在の実態というのはですね、そのなんていうかな、家庭なりね、何なりというですね、そういうさまざまな重層的な社会関係のですね、そういうつながりを失ったことがね、透明なわけで、それでの私あなたが、ね、どうして失ったんですか。おかしいと思うのは、最後にどうして失ったんですか。つまってどうして失ったんですか。つまってそれが重要なんですよ。つまって最後にですよ、最後にあなたはね、例えば生徒が先生をね、先生を選ぶような社会とかですよ、例えば専業主婦をですね、なくすようなことってことはですね、私一言で言えばね、もちろん私は今のですよ、学校とか家庭がいいなんてこと一言も言わないけれどもね、あなたは一層ですね、そういう子どもたちがね、関わりを持ち、これまではかろうじて持ち得てきたですね、家族なり学校なり地域社会というものを、それは西部さんの先入観だけであってね、どんどん透明にすることによって、西部さんのビジョンで、ね、西部ちゃんのビジョンの中の家族が崩壊したって関係が壊れるわけじゃありません。さまざまな人間関係があり得ます。いいその西部さんのようなですね、西部さんの世代的な実存と、つまり思い出と結びついた家族像を形だけ維持しようとすることの中から病理的な子供たちが生まれちゃうわけです。ちょっと待ってください。西部さんのですね、要するに思い出はどうでもいいんですよ、はっきり言えば。そんなね、そんなくだらないさ、西部さんがくだらないんですよ。一応筋を通して言いなさいよ、あなた俺のことなんか。筋通さないでどうかな。私はじゃあなんで家族が形骸化したんですか。じゃあなんで家族が形骸化したんですか。西部さんね、西部さん、私がさっきお前さんたちが壊す壊すって言ったから関係。関係づけるのは反対だって、なぜ反対なんですか。その宮崎国事と今度の問題を私が両面じゃないかというふうに言った時に、だから同じことだけど、関係づけって意味は同じことなんですよ。それはね、それにはサラリーマンだろうが何だろうがですね、そうした、まあ、例えば企業なり企業って、売上の世界なり利益の世界なり何なりというですよ、そうしたそれこそ一元的なね、世界にですね、この先の言葉を使えば透明化されている。育てるじゃないですか。ということはサラリーマンがですよ、サラリーマンが他のですね、国家のつながりとか軍隊のつながりとかね、あるいは地域社会なり何なりというつながりを失っていくからね、実はサラリーマン自身も透明化しているという意味ではね、いいわけで、私が言いたいのはね、だからどうして失われたんですか。こういうふうな社会を失われた理由が分からなければ回復できないんですよ。こういうふうな社会を作るにあたって知識人どもがですね、知識人が壊したわけじゃないですよ。数百年にわたってね、言ってみれば宮台的知識人がですね、ですよ、こうしたものを透明する社会に貢献してて、しかもその挙句にですよ、その挙句にこうしたらさらに透明な社会を作りましょうってのは、知識人がですね、社会を作ったり壊したりするわけじゃありません。こういう人間がね、思い上がった知識人と言うべきであって、こういう人間がね、はっきり言えばですね、こんな人間と帰りなさいよ、話してるのもやりにくい。ちょっと待ってよ、ねえねえ、西村さん、討論っていうのはね、やっぱ帰ったら敗北だよ。いいの、もう話しても無駄だから僕帰る。そんなことないって。ちょっとプロデューサー止めてよ。いやいや、やだよ、そんなもん。プロデューサー、限度っていうのがあってですね、もう 話すにふさわしくないところに僕はこれ以上出ない。さよなら。CM 入りました。